そんなに忙しくなっちゃうんですか、ね、もうちょっとなんか来てるんじゃないですか。すごいですね、はい、特に23年後半第1位はですね、これは間違いなく。皆さんこんにちは、新人編集ピラの〇〇のここが分かりません。本日は前回に引き続き先生術研究家の香上隆二さんをお招きして、今回は仕事運、金運、恋愛運、パートナー運、そして全体運の5つをお聞きしていきたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。すごい全部覚えてた。あ、すごいね。すごい、見なくてよかったんだ。すごいね。頑張りました。さすがです。でもちょっと本当にランキングなので、ちょっとこう自分の星座が出るかなって不安だったりもするんですけど、うん、そうですね、全部出てくるんですよね。一応全部出してくれって言われました。編集部から言われました。そうですね、はい、忖度ありじゃないですよね、はい、でも一応ないですね。あの、というかね、必ずリクエストあるんですけど、うん、ランキングって嫌いなんですよ僕。まあエンタメだと思ってもらって、うん、でなんかその中でヒントになったらいいなというふうに思っていただければありがたいなと思ってます。こう自分の行動のちょっとしたきっかけに。そうだって、ひどいんですよ、編集部から最下位も入れてくれって言われたから、それはなしってこっちで。ダメなんですね。はい、ダメです。最下位とかこう自分が入ってたら何クソって言って頑張れるからって一瞬思ったんですけど。そういう人もいるかもね。そういうタイプなんです。そっか、じゃあ悪いこと言っていいんだ。で早速ちょっといいことも悪いことも聞いていきたいんですけども、はい、仕事運から、はい、第3位からお聞きしていっていいですか。同列3位とかあり。ありです、ありですね。そうすると岸田の方は23年前半は行動半径を広げればいいみたいなことを言ったと思うんですけど、はい、後半はスポットライトが当たるとか評価されるっていう運なんですね、うんうんうん、だから前半はこうあちこちにこう目を向けといて、5月中旬以降社会性をちょっとぐっと高めて、はい、ファッションなんかもかっちりしてということがいいんじゃないでしょうかね。はい、ヤギ座は、ヤギ座の方は本当のことで家庭運とかなんですよ、ね、逆説なんですけど、うん、家庭内のこととか自分のお家の中のことをしっかりやっておくと、うん、逆に仕事のこともつられてというか、お家を大事にすると、うん、一緒に仕事の調子も良くなってくるんですね。そうそうそう、だから自分の生活をきちんとしておくことができれば、うん、当然こう意識もクリアになってくるし、うん、仕事面もアップしていくっていう生活が回り出す、うん、という暗示ですかね。じゃあ続いて第2位はサソリ座さんです。来ました、はい、ネガティブなことを言っても大丈夫そうなんで言うと、単純に言うと忙しくなるんですよ。あ、だから雑用が増えるとか。そんなに忙しくなっちゃうんですか、ね、前回の動画でも言ったように、はい、ソーティングアウトすることができるチャンスなので、うん、優先順位をつけてちゃんとやっていけば大丈夫、うんうん、今処理スキルをつけていく時期なんです、はい、からその後はどうなりますか。あ、その後ね、対人関係広がったりしますよ。地道なことをコツコツやることで、うんうん、全体の仕事運2位ですから良くなっていくってことです。そうです。あとね、後輩からのサポートが得られます。バイラに後輩が入ってくるんですかね。新人編集だったのが新人編集じゃなくなっていくかもしれませんね。後輩の方とか目下の人とか、はい、あるいは、まあ、バイトさんとかでもいいと思うんだけど、うん、そういう人たちからのサポートを期待しましょう、うん、期待しております、はい。でそして第1位ですね。第 1,、はい、第1位の方はこれカニ座です。特に前半ですね。でカニ座の方は本当に評価されたりとか、うん、自分の得意なことをアピールしておくとそれが認められるっていう暗示なので、うん、ぜひぜひ自分の強いポイントを遠慮せずに出していっていただきたい。ガンガンプレゼンしてもらって、はい、それが実を結ぶ予感がするんですね、はい。続いて金運が気になります、はい、第3位金運の方です。乙女座の方特に前半なんですけど、はい、キーワードで言うと、うん、誰かと共有している財産ということなんですね。なので一緒に組んでいたローンとか。そうです、保険とか保険とか、はい、そういうものを見直すことによって金運がアップしていくという、うん、なるほど。こう大きな契約みたいなのをこう見直して整えていくと、はい、良いんですね、タイミングとして、はいはい、ということですね。で第2位の方なんですけど、はい、お羊座の方でしょうか、ね。はい、牛の方は前半はスタートアップの時期なんですけど、うん、後半からマネー運がアップします。それはどうして。木星という幸運の星がズバリ金運のハウスに入るからなんですね、うんうん、場合によっては副収入ってことはあるかもしれないけど、自分の価値観がはっきりしてくる時期なので、うんうん、これは必要これはいらないってことをはっきりさせれば、まあ、無駄遣いしなくて済むし、無駄遣いも減るし、なおかつもしかしたらこう自分の新しいことが収入になっていく、うん、かもしれないですよね。で第1位は、まあ、同じようなサイクルことなんですけど魚座です。魚座の方は特に前半が金運がいいっていうふうに言われています、はい、なので今やってることをキープすることが基本的には大事なんですけど、まあ、やっぱり価値観がはっきりしてくる時期なので、例えば自分の持ち物を一回整理してみるとか、でそれで本当に欲しいものがあったらちょっと無理しても買ってもいいんだけど、その時にはあんまりこうチープなものを次々買い替えるってことじゃなくて、何年も使おうとか次の世代に渡そうぐらいの気持ちのものを大事に。10年使えるバッグっていう特集も編集であります、うん。
ましたけど。あ、そういうの一番大事ですね。大事なんですね、はいはい、いいものを長く大切に使うという意味での金運がアップする、はい、続いて恋愛運とパートナー運は別、これも難しいところなんですけど、うん、恋愛運とかっていうと、楽しい関係、楽しみの意味合いでの恋愛運、うん、でパートナーっていうのは仕事も含めて絆を作っていけるような関係っていうふうに、うん、僕の中ではしてみました。ではちょっと恋愛運、そうですね、3位サソリ座。お、サソリさんでもすごくいいんです、実はいいんです ね、こういうの特に後半がいい感じですね。サソリ座の方はパートナーとつながってくるんですけど、うんうん、人間関係が広がっていく時期なので、うん、交流がその中から素敵な人も出てくるかもしれないですね、うんうん、なるほど、こう話してて楽しかったり仲良くなれる人が、はい、そうです、そうです。2位、これ難しいんだけど同列2つで、はい、天秤座と水瓶座で、これは喋って楽しい、好奇心を刺激される、うんうん、話題が合う、趣味が合う、こういう感じのボーイフレンド、あるいはなんかお友達、うん、好きな人が出てくるような、うんうん、最高ですね、うん、新しく現れるんですかもしれませんし、あるいはあの人実はこんなこと好きだったのっていう、でそこから意外とね、うん、恋というかロマンスに発展することもあるかもしれないし、楽しく少なくとも一緒に過ごせるわけだからいいんじゃないかなと思います。第1位は、はい、第1位はね、これはね、伊手座さんですね。本当にこれはもう教科書的に恋愛運がいいっていう時期なんですけど、人生楽しもうという気持ちが高まる時なんですよ。だから一緒にいて楽しい、盛り上がる、ワクワクする、そういう人と一緒にいたいなって気持ちが高まるから、当然そういう人を探そうとするじゃない。そういうお誘いがあったら、行ってみようかと、今時合コンとか入れてもめんどくせえなっていうふうに思う人も多いかもしれないけど、ちょっと行ったら楽しいかもしれないなって思える時期なので、友達の紹介だったりとか、そうそうそう、こうなんかちらっと遊ぼうよっていう場で新しい出会いがあったりとか、なかなかほら腰重いとね、うちでサブスク見てた方が確実に楽しいじゃんって思っちゃいがちなんだけど、うん、ちょっとここは出かけてみるっていうのもいいかもしれませんね、うん、なるほどです。続いてパートナー運、パートナー運のランキング3位ですけど、これ難しいんですけど、双子座の方、双子座、うん、で、はい、まだ言ってなかったんですけど、2022年から2023年にかけての一つの大きな特徴は、特に前半なんですけど、火星がね、双子座にずっと長くいるんです。で、これは3月ぐらいまでの話なんですが、これ実は喧嘩運でもあるんです。喧嘩をするんですね、うん、トラブルでもあるんです。でも喧嘩って大人になってからなかなかできないじゃん、はい、だからそれって相手の本音を聞き出したりとか、一つを通じて、もう一つ一段階レイヤーの深いつながりを作るチャンスでもあると思うんですよね、夫婦間の話し合いだったり、そう喧嘩したらしっぱなしじゃなくって、あの人こんなことを考えてたんだとかっていうふうに気がつくきっかけにしてもらえるといいなというふうに思います。雨降って地固まるんですね、はいはい、続いて第2位は、はい、難しいところですけど、これサソリ座かな。もうちょっとなんか来てるんじゃないですか。すごいですね。サソリ座の方というのは後半単純にいいっていうことなんですよ、恋愛運もいいって言ったんですけど同じことですね、はい、サソリ座の方っていうのは後半に人間関係が広がるので、その中で仕事上のパートナーとか人生の中で強い影響を与えてくれるキーパーソンになるような人との出会いがあるかもしれない。パートナー運って安定的な関係を築けるという意味合いかなと思ってたんですけど、どういう感じですかね。パートナーって単純に言うと本当に一対一で向き合えるっていう関係なんですね。これが面白いんですけど、昔の先生の教科書を見ると、このパートナー運の位置って結婚相手でもあり公の敵でもあるんですよ。公の敵、そう、パブリックエナミーって書いてあるんですが、本当に真正面から向かい合う相手なんです。で、面白いでしょ、結婚相手が公の敵でもあるんですよ、すごいでしょ。でも当たってない、ずっと一生いるわけで、ずっと相手とこうある種こう睨み合ってるわけで、で契約関係も進んでるわけですよね、はい、気心が知れてる相手でもあるんだけど、でも相手をリスペクトしなきゃいけない、先生室では秘密の敵っていう位置もあって、はい、でこれは怖いんですよ、見えない敵だから。見える相手とはちゃんと向き合えるってことなんですよ、同じ目線で。なるほど。じゃあそれでサソリ座は後半に、はい、そういう人ともしかしたら出会えるかもしれないし、今いる人はそうとそういう関係に深まっていくという、特に恋愛の時だけだったら、一方的に相手に何か期待しちゃったりとかね、あるいは逆に年下の人だったり、ちょっと可愛いなと思ってる人だったら、こっちから尽くす一方だったりするかもしれないけど、パートナーになるとそうじゃないじゃん、はい、フェアな関係性をどうやって築くかってことが問題 で、でこっちの方がずっと難しいわけですよ。このことを意識できるようになる時期ということなんですよね。 お互いを尊重し合うにはどうするかっていうのが大事になってくる、はい、で1位は天秤座さんです、はい、でこれ特に前半全く同じことです。だから天秤座の方にとっては自分のパートナーになるような人との関係性を考え直す時期、
です、うんうん、で天秤座って実はね負けず嫌いの星座でもあるんですね。天秤座ってよく平和主義とか優柔不断って書いてあるんですけど、うん、実は負けず嫌いでもあるので、うん、もしかしたらカチンとくる相手だったり、うん、ちょっとライバル意識を感じちゃうような相手と縁ができたりするかもしれない、うんうん、そういう人とだったりこう今いるパートナーと結婚を考えてみたりしてもいいんですか。そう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 、はい、このタイミングとしてはいつがいいんですか、ね。まあ、前半ですね。前半のタイミングで、はい、では最後に全体運をお聞きしていきたいんですけれども、はい、そうですね、これ全体運ちょっと気が早いんですけど、うんうん、23年の後半ってことでいいですかね。あ、そうですね、はい、でそうすると、まあ、乙女座さんなんかいいんじゃないでしょうか。第3位乙女座。第3位乙女座。後半どうなっていくんですか。後半ね、乙女座の方は行動半径が広がっていったりとか、うん、視野が広くなるんですよ、うんうんうん、で乙女座の人って真面目だからちょっとこう目の前のことをきちんとやろうとするんだけど、うん、この時期に限っては高い視点からこう物を見れたり俯瞰できるっていう時なので、うん、あ、ここにチャンスあったなみたいなことが新たなチャンスを発見できそうですね、うん、第2位は、はい、第2位はヤギ座の方かな。ヤギ座の方は楽しいことが増える、エンタメを楽しめるとか、うんうん、まあ、デートできるとかね、うん、まあ、子供と遊べるとか、うんうん、なんかそういういろんなことがありそうなので、遊園地行ってみるとか、お芝居見るとか、うんうん、推し活をしてみるとか。なるほど、うん、ファッションを楽しむとか、はい、良さそうです。良さそうです、はい、では最後第1位は、特に23年後半第1位は牡牛座ですね。これは間違いなく、ここまで一度も出てきてなかった。そうでしたっけ。牡牛座さんが1位を獲得するんですね。はい、でこれは牡牛座さん後半いいですね、うんうん、っていうのは木星が牡牛座に入るからです。で幸運のタイミングなので、うんうん、特に自分を変えたいなと思ってる人にとってはチャンス。後半ガラッと変わって、はい、後半といっても5月の中旬からですけど、うんうん、いろんなチャンスがやってくるだろうし、それから、まあ、これは毎回言うことなんですけど、何かスタートさせることが大事なんですね、うん、なので小さいことでいいんで、いろんなこうチャンスがやってくる中でどういう風な気持ちでスタートさせればいいんですかね。なんかね、牡牛座には天王星という星もあるんですよ、はい、天王星はブレイクスルーとか改革なので、時代の最先端のものになっていくとか、うん、今まで自分を縛っていた目に見えない鎖みたいなものがね、もしあったらそれを切る、やめておこうかなっていう気持ちを一回取っ払って、やりたかったことを、うん、勝手に自分の中でタブーしてることあるじゃん、うん、あります、あります。そういうものをこうもう一回取っ払ってみるっていうことができそうですね。ありがとうございます。23年どう過ごしていこうかなと、うん、これからじっくり考えたいと思います、はい、いろんなジャンルでいろんな人たちが23年活躍できそうで、すごく楽しみになりました。よかったです、ありがとうございます。参考に、ね、はい、していただければいいと思うんですけど、12月これから、まあ、楽しいことはいっぱいある時じゃないですか。まあ、クリスマスがあって、お正月があって、次の年への楽しみがね、できる時だと思うんですよ。あ、今思い出した、1月って英語でジャニアリーって言うでしょ、はい、でジャニアリーってもともとローマの神様のジェイナス、うんうん、ヤヌスっていう神様の名前から来てるんですよ。あ、そうなんですね。そうなんですよ。ヤヌスってどういう神様かっていうと、顔がね2つあるので、一方の顔が後ろを向いていて、もう一つの顔が前を向いてるんですね、はい、1月っていうのは前の過去を見て、でそしてこれからやってくる未来を見るっていう、その切り替えの時なんですよね、うんうん、だからちょうどその1月に向けて、みんなが自分自身がこうヤヌス、ジェイナスになって、ちょっと後ろを振り返りながら、これをどうやって未来につなげようか、来年につなげようかってことを考えられる時だと思うので、ぜひこの占いをそういう風に利用していただけると嬉しいです。ありがとうございます、はい、皆さんも良いと思ったらグッドボタンとチャンネル登録をぜひお願いいたします。お願いします。それでは皆さん、また次回お会いしましょう。